たびたびある話。収入は80万円だが残業は毎日5時間はしてる、という職場と対して。収入は20万円だが残業なしで就労時間は5時間前後。その、どっちがいい職場？その人にとっての、最善、という状態が一般論だけでは語れない、というのは正論。しかしそれがまた一般論でないのも、コミュニケーションでの騒乱のネタではある。大賀さん、その存在は、この種の騒乱にも、何かの打開と安定。それを見せるか。お金がないのは、それは万人に訪れる危機感だが、本当の危機、というのはお金の問題でもない。そういう場合は多々あり。戦争は起きていない。それは、大賀さん、それへの依存が始まっているという、その意味。その時、ここに集中するものがあり、そしてここなら打開できる可能性があり、その、環境。